僕の名前はたわし、36歳、元売れないお笑い芸人、31歳からの東大受験、5度失敗、人生敗北続き、敗北の味を知りすぎた男。この日はアルバイト終わりにこちらの駅へとやってきました。月に一度の贅沢をしに来ました。そうです、この日は待ちに待った給料日。日頃抑えている欲求を少しだけでも解放してやりたい、そんな思いで向かったのはこちら、シュラスコ食べ放題です。少し奮発して3300円、90分でどれだけ食べれるかの勝負。店内は開放的でお一人様用の席も用意されていました。こちらの3枚の札で意思表示をするシステム、緑を掲げると店員さんがお肉を持ってきてくれるとのこと。付け合わせもビュッフェ形式で好きなだけ食べることができます。普段なかなかたくさん食べる機会のない野菜を中心に盛り付けました。そしてマテ茶いただきます。味付けもしっかりしていて美味しい。早速肉が運ばれてきました。最初は鶏肉とソーセージ、これはうまいでしょう。噛むほどに肉汁が口の中に弾け出してきてうまい。続いて鶏肉、頬張ってみて気づく、あ、これは骨付き肉でした。それでも肉はかなりボリューミーです。香ばしく、今度は口の中に肉汁がじゅわっと広がります。そうしているとすぐに次のお肉が到着しました。今度はおそらく豚肉ですね。テーブルでカットしてもらったお肉をそのまま、失礼します。脂身がうまそう。贅沢にもまとめて一口でいっちゃいます。一旦完食と同時にすぐ次のお肉が到着、肩ロースです。軽く胡椒を振って我慢できずにかぶりつく。中は桜色、肉肉しいお肉にマテ茶が合います。どんどんお肉が来るので一旦休憩、テーブルの上のものを片付けていこう。ビュッフェ2皿目です。さあ来ました、おそらく目玉のサーロイン、うまそう。肉肉しいサーロイン間違いない、うめえ。まだまだ終わりません、スペアリブ登場。甘辛い味付けでホロホロです。チリソースを絡めていただいてみます。甘さと辛さが合いますね。本当にお肉がどんどんきます。レモンを軽く絞りさっぱりさせていただいていく。ここで焼きパイナップルをくださいとアピール。すぐに店員さんが持ってきてくれました。
普段食べないものを食べれる贅沢。もう終わるつもりでしたが、最後にお肉いっちゃいます。しっかりと胃袋が満たされました。ここでフィニッシュ。おっと、最後に忘れちゃいけないのがデザートですね。ハロウィン仕様のミニケーキを放り込み、チンパンジーさながらの動きで果物を頬張る。ごちそうさまでした。今回は料理ももちろん美味しかったのですが、普段食べないものを食べたり、お店の雰囲気、音楽などで楽しい気分も味わうことができました。3300円、小さくはない額ですが、それ分はしっかりと楽しめたはず。お腹もかなり満たされたので、少し街を歩いてカロリーを消費しようと思います。デレツテーデテンデテレツテーデテンデテレツ、乾いた風に吹かれ一人きり歩いてる、お客の空にたどり着けるまで、だからベルベットの空の下、歌う声は聞こえてる、鮮やかに悲しいこの空で僕の声が聞こえているから。失礼しました。深夜のテンションで編集してしまった弊害。デレデデデレデデデデレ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 デデデデレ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 デデデデレデデデデデデ、めんどくせえ。これは伝わっているのか。二度の過ちをお許しください。東口に戻ってきました。池袋に来るといつも思い出すことがあります。今からもう10年以上も前の話ですが、飲み会で知り合った女の子と池袋でデートをする約束を取り付けることに成功しました。そんなことは滅多にないことだったので、映画に行こうか、サンシャインシティで楽しもうかなど想像を膨らませ、かなりウキウキして向かった記憶があります。しかし相手の女の子はなぜだかどうしても献血に行きたいと言い出しました。初デートで献血、マジかと思いましたが、女の子の意見を尊重して2人で献血へ。しかしここでトラブル発生。献血する気満々だった女の子の血管がなかなか浮き出てこず、針が刺せないということで、僕一人だけ血を抜かれることになったのです。採血が終わり合流すると、なぜだか女の子はとても不機嫌な様子で、もう帰ると言って聞かずに帰ってしまいました。そこから音信不通。何がいけなかったのか。そんなことをまた思い出しながら向かったのはこちら。前回断念した秋冬物の服を給料日ということでやはり購入したいと思い直しやってきました。しかしいつもの例に漏れなく、結局値段だけをチェックし決めきることができませんでした。この優柔不断さと小ささがあの時のデートでもにじみ出てしまっていて、嫌われたのかもしれない。今日もしっかりと食べてしっかりと動きました。明日からまたアルバイトに精を出していきたいと思います。あー、めんどくせー。